はい、次に後藤祐一さん。はい、後藤さん。立憲民主国民社法無所属フォーラムの後藤祐一でございます。黒川前検事長の問題を今日いくつか扱いたいと思いますが、訓告処分が適切だったのかどうかについて3つほどの観点から議論をしたいと思います。まず1つ目は、法令上の基準に照らして適切であったかどうかであります。先ほど森大臣は、この黒川前検事長の行為は検察の信頼を損なう不適切な行為であったという答弁がありました。お手元配布資料に国家公務員法第99条配布しております。信頼失墜行為の禁止、職員はその官職の信用を傷つけ、または官職全体の不名誉となるような行為をしてはならない。黒川前検事長は国家公務員法第99条違反ですか、森大臣。はい、大臣。大臣。答えられます？早期止めてください。はい、大臣。当たると考えます。委員長、はい、99条で信用失墜行為があった場合には懲戒処分するもんなんですよ。先ほどの志南先生が配布した資料の6ページ目に、国家公務員法第82条懲戒についての規定がありますが、以下のいずれかに該当する場合は懲戒処分ができるとあって、1号は先ほどの志南先生の資料、事務方の方、大臣に渡してくださいね。先ほども指示してありますから。6ページ目で、第1号ではこの法律に違反した場合、今99条違反が明確になりました。第2号、職務上の義務に違反した場合、明確です。第3号、国民全体の奉仕者たるにふさわしくない非行のあった場合、明確です。82条、明確に当たりますよね、大臣。この3つ、いずれも当たりますよね、大臣。はい、大臣。はい、当たると考えますが、懲戒処分として免職、停職、減給または戒告の処分をすることができると規定されていると承知しております。委員長。はい、後藤さん。懲戒処分ができる場合の事由3ついずれにも当たるという答弁がありました。だとすれば懲戒処分にすればいいじゃないですか。懲戒処分にしない説明責任が森大臣にありますが、これも先ほど志南先生が配布していただいた資料の12ページ目に、この人事院の懲戒処分の指針というのはございます。大臣、お手元に用意してください。この中で12ページの一番下のところ、標準例というのは、賭博をしたら減給または戒告、常習であれば停職というのが標準例ですが、この標準例に掲げる処分の種類より軽いものとすることが考えられる場合として、1、職員が自らの非違行為が発覚する前に自主的に申し出たとき、これにまず当たるのかどうか、そして2、非違行為を行うに至った経緯、その他の情状に特に酌量すべきものがあると認められるとき、この2つだけは挙げられてますが、この2つのいずれかに該当するんですか、森大臣。はい、すぐ答えられますか。はい、早期止めてください。大臣。1は該当いたしません。2に関しては、今回
事実を認めて深く反省していること、またこれまで法務省及び検察庁において長年にわたり勤務してきたものであり、その勤務態度は良好で、組織に対して多大な貢献をしてきたものであって、本件までに懲戒処分等を受けたこともなかった等の事情を考慮しております。委員長。はい、ごどうぞ。上場に酌量するところがあったんですか、黒川検事長は。私の配布資料の2枚目見てください。少し前に財務省の福田次官がセクハラ問題で辞めたときありました。辞職になった後、減給処分 20% 6ヶ月というのを処分しています。でこのときにこの財務省の秘書課長が人事院のガイドラインに当てはめた、そして後期に責任を持つ立場にあるそういう役職の人物がやった、この2週間余りの状況はご存知の通りで、国会審議も含めて非常に信用失墜に重い責任を持つということで、処分の量刑については今申し上げたような加味して決めていると、こういうぐらいはやるもんなんじゃないんですか。それなりの立場にある人間であり、そして国会こんだけ混乱させたら、通常は標準的な例よりも厳しくするぐらいなんじゃないんですか。もう一回品先生に戻りましょう。先ほどの品先生の配布資料の12ページ、むしろ標準例に掲げる処分の種類より重いものとすることが考えられる場合というのも挙げられています。大臣、手にしてください。この中、これ、品先生、あらかじめ丸とか×をつけていただいてますが、1はちょっと微妙かもしれませんが、2、3、5について聞きましょう。丸に、非行為を行った職員が管理または監督の地位にあるなど、その職責が特に高いときに該当しますか。3、非行為の公務内外に及ぼす影響は特に大きいときに該当しますか。5、処分の対象となりうる複数の異なる非行為を行っていたときに該当しますか。大臣。はい、はい、大臣。今ご指摘のものも含めて、今回の事案に当てはめまして、検察官は刑事訴訟法上唯一の公訴的機関であり、その職務執行の公正が直接刑事裁判の結果に重大な影響を及ぼす職責を行っているところ、黒川検事長が自ら検察官であり、かつ東京高等検察庁検事長として同高等検察庁管内の全検察官を含む検察庁職員を指揮監督する立場にあった等の認定をしております。答えてないです。235当てはまるかどうか答えてないです。なんか最大答弁求めてるようですよ、大臣。品さんの資料12ページ235。今ご指摘上の指針の1、2、3、5等について、今私が述べたような、事実認定を行っているところでございます。答えてないです。当てはまるか当てはまらないか答えてないです。もう一度質問。はい、後藤さん。品先生の資料12ページの懲戒処分の指針の標準例よりも重くする場合として、非行為を行った職員の職責は特に高い、非行為の公務内外に及ぼす影響は特に大きい、複数の異なる非行為を行っている、この3つの要件、該当していますか、黒川さんは。大臣、はい、この2番、3番、5番について答えてください。2番、3番、5番についてのお尋ねだと思いますけれども、2番、3番が当てはまると思います。また5番については、賭け麻雀を複数回行っていたということで当てはまると思います。委員長。はい。以上で明らかになったのは、国家公務員法99条の信用失墜行為に該当することが明らかになりました。82条の懲戒処分のする場合として定められている1号、2号、3号いずれにも該当することが明らかになりました。そして標準例より重くするもののうち3つの要件に該当することが明らかになりました。
そして標準令より軽くするもののうち、唯一これが理由、要は標準令としない理由として説明になったのが、上場に酌量する余地があると。どの余地があるんですか、大臣。と聞きたいところですが、同じことを言うでしょうから、これしか、この上場酌量の余地として先ほど答弁した反省していると、あるいはこれまでの勤務態度が良かったと、これだけですか、標準令より下げた理由は、訓告にした理由は。はい、大臣。先ほど述べた通りでございます。委員長、はい、これ以外にないということでよろしいですね、大臣。大臣、先ほど述べたように内容も含め諸般の事情を総合考慮して判断したものでございます。委員長、はい、今の上場酌量のところ以外に理由はないということでよろしいですね、大臣。はい、先止めてください。してください、大臣。委員がお示しの、これらはあくまで、例なので、必ずしもこれに当てはまる必要性はなく、総合考慮するものと考えております。それにあたって、検討結果に記載した事情、先ほど一部読み上げましたけれども、それを考慮して全般的に検討した結果でございます。委員長、はい、これ以上時間使いたくないので、文書で提出してください。この標準令に掲げる処分よりも軽いものとすることができる場合として、この上場酌量に当たるんだとすれば、その上場酌量に当たる理由と、それ以外の理由があるのであればとすれば、これ例だというので、それ以外のものをちゃんと文書で提出するよう、委員長、お諮りいただけますでしょうか。五国理事会で協議し。
結論を得たいと思います、はい、委員長、はい、しかし情状酌量っていうのは検察がそんなの中心にしちゃっていいんですか。検察は人を有罪にする仕事ですよ。情状酌量がありすぎる検察ってどうなんですか。次に行きます。訓告処分の論点の2つ目は前例との関係であります。本日防衛省大臣官房報道官お越しいただいておりますが、防衛省では平成26年から28年頃にかけて陸上自衛隊青野原駐屯地内で賭け麻雀を行い自衛隊員9人が停職処分となり一部書類送検された事案があると伺っておりますが事実でしょうか。そしてその時のレートなど金額の高頻度などはどうなってたんでしょうか。はい、防衛省伊藤大臣官房報道官。お答え申し上げます。委員お尋ねの陸上自衛隊青野原駐屯地における賭博行為については平成29年3月27日に処分をされております。これは同じ部隊に所属いたします隊員9名が平成26年5月上旬から平成28年3月頃までの間、まあ、少ないもので1回で多いもので数十回、駐屯地内におきまして、金銭をかけた麻雀を行ったものとして7名の者に停職5日で、まあ、強引に他の隊員を誘った2名の者に対して停職30日の処分をしております。でレートにつきましては1000点100円としまして1回あたり5000円から1万円の範囲の金銭を授受したものというふうに承知をしております。以上です。委員長。はい、後藤さん。まさに天秤じゃないですか。黒川検事長と同じようなやり方じゃないですか。停職処分になってるじゃないですか。森大臣に伺います。5月22日の法務委員会で山本委員の質問に対して人事の基準についてはそれに当てはめる過去の先例等も調べた上で法務省においては賭け麻雀についてはこの賭博による減給または戒告に当てはめられたことはないわけでございますと答弁していますが、この黒川氏の処分にあたって法務省だけではなくて自衛隊も含めた国家公務員の賭け麻雀した時の処分がどうなっているか過去数十年調べたんですか。大臣。はい、大臣。はい、大臣。人事院の事例集など先例を調べましたが、法務省のものについては調査がつきましたが他省庁のものについては限界がございました。はい、後藤さん。つまりこの自衛隊の事例は先例として調べてなかったということですか。はい、大臣。私のところには上がってきておりませんでした。委員長、はい、ということは同じ天秤で一回で休職になった人もいるんですよね。というような処分が自衛隊で行われていたということはこの黒川検事長の処分を判断するにあたって参照してないということですね。大臣。はい、大臣。はい、大臣。自衛隊の処分について参考にしているかどうかは事務方に調べさせたいと思います。委員長。はい、後藤さん。それでは調べた上で、委員会に提出してください。理事会で協議していたします。委員長。はい、それではこの自衛隊のこの案件以外の法務省以外の国家公務員の賭け麻雀による処分についての先例は過去網羅的に調べましたか。早期止めてください。早期お越しください、大臣。
人事院の、事例集を調べましたけれども、法務省以外の先例では、他省庁のものについては、限界がございました。見つけられることはなかったです。院長。はい。他省庁のもの、自衛隊のものも含めて、過去遡って各省に聞けば分かりますよ、そんな人事課秘書課にありますよ、私も秘書課にいたことある。なんでそれ徹底して調べなかったんですか。その標準令に従った処分するんであればまだ分かりますよ、標準令と違う処分するんですから、そこまで徹底して調べるに決まってるじゃないですか。それ調べた上でこの委員会に提出していただけますか、大臣。はい、大臣。前例。あれ、確認ですが、後藤さんの質問は、調べる内容というのは、人事院の他省庁の全部の、人事院のじゃなくて他省庁の事例、他省庁の麻雀をした場合ですか。麻雀して処分された場合の、麻雀をしてどのような処分、はい、今ないんでしょうから、提出してくださいって言ってます。大臣、答え。はい。法務省においては可能な範囲で調査したわけでございますが、法務省における先例は見つかったわけでございますが、他省庁の事例については、国会のご指示に従いたいと思います。じゃあ調べないということですか。委員長、委員長、はい、法務省として他省庁の事例を調べないという答弁ですか。今のは調べてくださいよ。答弁、時計を止めてください。大臣答弁願います。法務省における事案でございますので、法務省の先例は調べましたので、これを提出することはやぶさかではございません。また他省庁の例については法務省の中で処分を検討するにあたり、可能な範囲で調査をいたしましたけれども、事案の詳細を確認することは困難であったことから、参考となるものが見当たりませんでした。法務省としては処分に必要な調査は尽くしたと考えておりますが、国会からのご要請があれば、またそれに対応することを検討したいと思います。委員長。はい、後藤さん。さっきの自衛隊の事例、私検索したらすぐネットで出てきた情報ですよ。そんなものすら調べてないじゃないですか。法務省の調査能力どうなってるんですか。ぜひ理事会で、他省庁、自衛隊も含めてですね、他省庁の賭け麻雀で、どのような処分があったのかという事例を網羅的に過去に遡って調べて、それを法務省が調べて、この委員会に提出していただきますよう、理事会でご協議ください。はい、後ほど理事会で協議いたします。委員長。はい。訓告処分が適切であったかどうか、まず法令の基準との関係、そして過去の事例との関係、今2つ審議をさせていただきましたが、党の黒川検事長が行った賭け麻雀の調査内容そのものについて、次は伺いたいと思いますが、まず1000点100円、いわゆる天品というレートだったということですが、これは5月1日13日についてはそうなんでしょうが、約3年前から1ヶ月に1回か2回程度行っていた際も、すべて天品だったんですか、大臣。はい、大臣。大臣。
後ろの方も分かりませんか。大臣が呼んでないですよ。ちょっと大臣が呼んでない人座ってください。はい、大臣大臣が和室認めてないですよ、大臣が。調査した限りではそうであります。はい、後藤さん。調査した限りではってどこまで調査したか、じゃあ言ってくださいよ。その3年前から1ヶ月に1回か2回って言うと相当な回数になるじゃないですか。そのうち何回ぐらい調べたんですか。はい、大臣。3年前から月 1,2 回程度で賭け麻雀を行っていた時の、その天品といわれるレートで行っていたという調査がなされております。委員長。後藤さん。いやちょっとボーナス入ったし今日はちょっとレートを上げてやりますけど、そういうことなかったかどうかちゃんと調べたんですか、大臣。はい、大臣に全部それを報告するよう通告してあります。私の方にはそのような報告が上がっております。なお詳細な調査については事務方に説明させます。委員長。はい、詳細な調査をすべて大臣に報告しておくようにと私通告しておりますから、大臣にお答えいただきたいと思いますが、それではあのレートについてももしかしたら天秤でない回があったかもしれない。そしたらこの処分の正当性は極めて揺るがせになるわけですね。じゃあいろいろ聞いてみましょう。レートだけじゃないんですよ、麻雀って。例えば役満賞とかですね、裏ドラが何枚乗るとどうとかですね、なんかチップみたいに置いてあってそれでやり取りしたりとか、あるいはいわゆる馬と言われる4位の人が1位にいくら払ってとかっていうような順位によってお金払ったりですとか、まあ、こういったその単にレート以外にお金が相当動くような要素がありえますが、これについて5月1日13日およびそれ以前過去3年調べましたか、大臣。はい、はい、大臣。調査結果としては、うん、参加した者の間で1万円から2万円程度の現金のやり取りがなされていたと報告されております。これは1日も13日も同じでございます。答えてないです。後藤さん。答えてないです。まあ、後藤さんもう一度質問あれば。委員長、そのいくら結果として動いたかっていうのは勝ったり負けたりするから、それ差し引きだから、最終的に何回かやって差し引きに払った額ということよりもどの程度のそのレートプラスレートに似たようなもんですよ。役満賞とか裏ドラだとかチップだとか馬だとか、レート以外のかける賭博的な要素がどうなっていたか調べたんですか、調べてないんですか、大臣。大臣、調べたかどうか。私の方には報告は上がってきておりませんが、処分の料亭に必要な範囲で調査結果の報告を受けております。委員長。はい、後藤さん。今の役満賞、裏ドラ、チップ、馬などどうなっていたか調べた上で、この委員会に提出していただきますよう、委員長、お計らいください。そのような調査の仕方があったかどうかについて、調べてもらうかどうか後で協議します。委員長。はい、さらに調査内容として、黒川氏はこの麻雀やった場所までどうやって行ったんですか。そこから帰るときは記者の用意したハイヤー乗って帰ったという報告がなされてますが、どうやって行ったんですか。その記者のハイヤーだとかもしかして公用車で行ったとか、そういう可能性があるんじゃないかと思いますが、5月1日13日およびそれ以前の3年についてどうやって行ったのか、そして以前3年については帰りも含めて、調査結果を教えてください。はい、大臣。処分に決定するにあたり考慮した事項については先ほど申し上げたとおりでございまして、それ以上はプライバシーに関わる事柄でもあることからお答えは差し控えます。委員長。はい、行きのハイヤーがどうなってたかお答え差し控えるなんですか。なんでですか。だってこれで公用車使ってたら大変な話じゃないですか。あるいはその記者のハイヤーだとしたら、役所からその現場まで直接送ったんだとしたら、もしかしたら記者乗ってたかどうかも怪しいじゃないですか。そしたら黒川さんのためにまさに用意したってことになる可能性があるじゃないですか。
お答え差し控えますってどういうことですか、大臣。お答えください。大臣、分からなければ後ろの方全部教えてあげてください。先止めてください。大臣、その点につきましては私の方に報告が上がってきておりませんので、事務方に確認したいと思います。委員長、はい、事務方が調査した内容をすべて大臣に上げておくようにと私昨日通告してあります。つまりないってことじゃないですか。再調査しないと分かんないじゃないですか、真実が。過去3年まで含めて、はい、次に行きたいと思いますが、ちょっと時間ないんで、再調査することを約束していただけないですか、大臣。全然答えられないじゃないですか、大臣。はい、大臣。処分の料亭に必要な調査を行ったと報告をしております。報告を受けております。委員長、はい、すごい厳しい処分をして、その根拠としてすごくまずい話があったんだったら分かりますよ、それ以外調べなくてもいいの。標準令より甘い処分をしてるんですよ。他により厳しい処分をしなきゃいけないような具体的な行為が出てきたら、処分変えなきゃいけなくなるじゃないですか。なんで処分に必要な調査が終えてると言えるんですか、大臣。でも多分同じ答弁の繰り返しでしょうから、これは理事会でご協議ください。再調査をしてもらうべきかどうか、ぜひご議論ください、委員長。理事会で協議します。委員長。はい。ちょっと時間かなり取られてしまったんですが、さて、この処分を決めるプロセスについて伺いたいと思いますが、昨日の参議院決算委員会の勝部議員の質問に対し、森大臣はこう言っています。大臣、よく聞いてくださいね。法務省内、そして任命権者である内閣とも協議を行いました。もちろん協議の中でさまざまな意見も出ましたという答弁をされておりますが、実質的に、黒川検事長の処分内容は、この協議で決まったということですか、大臣。はい、大臣。黒川氏の処分については、法務省として調査結果を踏まえ、監督上の措置として最も重い訓告が相当であると考えました。その上で、検事長の監督者である検事総長に対し、法務省が行った調査結果とともに、法務省としては訓告が相当と考える意見を伝え、検事総長において、訓告が相当であると判断したものでございます。そして、任命権者である内閣に報告したところ、法務省としての決定に異論がない旨の回答を得ました。その後、検事総長から黒川氏に対し、訓告の措置がなされたものです。総理に対しては、最終的に調査結果、これを踏まえて処分したこと、および辞意が表明されたので、これを了解したことを私から報告し、法務省の対応について了承を得たというのが経過です。なお、法務省および検事総長が。聞いてないです。法務省および検事総長が処分を決定するまでの過程において、法務省から内閣に対し、事務的に調査の経過の報告、先例の説明、処分を考える上で、参考となる事情の報告等を行っております。25日の参議院決算委員会における私の内閣と協議した旨の答弁は、法務省および検事総長が処分を決定するまでの過程において、法務省から内閣に対し、事務的に調査の経過の報告、先例の説明、処分を考える上での
参考となる事情の報告等を行ったことを申し上げたものでございます。委員長、はい、この法務省と内閣側との協議で、決まった今協議結果という言葉を使われましたが、協議結果は処分の内容は何だったんですか？訓告だったんですか？大臣。法務省から内閣に対し、調査の報告、先例の説明、処分を考える上での参考となる事情の報告等を行いましたが、処分の内容を訓告にすることについては法務省内で決定をいたしました。委員長、法務省内で正式にというか、検事総長に申し入れる内容を決めたのはそうなのかもしれませんが、協議結果という答弁されましたから、協議結果は何だったんですかと聞いています。法務省側と内閣側の間の協議結果というのは、処分の内容は何だったんですか？訓告だったんですか？はい、大臣。内閣と協議をした内容については、先ほど申し上げましたように、調査の結果の報告、先例の説明、処分を考える上で参考となる事情等について協議をいたしました。その内容を踏まえて、処分の内容については法務省内で、法務省内の協議をし、決定をいたしました。委員長、はい、そうしますと、法務省と内閣側との協議においては、訓告だとか、あるいは懲戒処分だとか、処分の内容については、具体的には一切議論ならなかったということですか？はい、はい、そうでございます。そして私が内閣に報告をしたところ、その決定に異論がない旨の回答を得たときに、初めて訓告ということに異論がないものの決定を回答を得たわけでございます。委員長、はい、いや、すごい答弁ですね。法務省何しに行ったんですか？内閣側に相談しに行ったんじゃないんですか？そこについて検事長の処分の内容については一切そこの協議では議論されてない。虚偽答弁じゃないですか今のは。これは予算委員会なんかで内閣側にも来てもらってやってもらいましょう。先ほど刷新会議なるものを設置して、これから検察の信頼を失った状態からどうしていくかというようなことを検討されると後任者であるものと考えており、東京高等管内の部下職員を指揮、監督して、適切な業務執行を行っていただけるものと期待をしております。委員長、はい、つまり今日からは業務の遂行に重大な障害がなくなったということでよろしいですね、大臣。大臣、就任して、すぐその業務の遂行ということが、ゼロか100かということではなかなか判断できかねるものでございますけれども、業務の継続をですね、なるべく円滑に行っていくように、そして失われた信頼を回復するように手腕を発揮していただきたいと思っております。委員長、はい、答えてないんですが、引き継ぎの例えば数日なんかはですね、私も役所にいましたから、それは大変ですよ。若干の支障がもしかしたらあるかもしれない。それはどんな移動だってそうなんです。でもその引き継ぎに最低限必要な日にちを経て、それでも支障が発生することがあるんですか、大臣。はい、大臣。仮定のご質問でありますけれども、業務に支障が生じないように、手腕を発揮していただきたいというふうに期待をしているところでございます。委員長、はい、後藤さん、時間なんで終わりにしますが、引き継ぎに必要な日にちが終わった後、障害、業務の遂行に重大な障害が発生をその後もするのかどうかについて、文書をこの委員会に提出いただきますようお願い申し上げます。委員長、お取り計らいください。はい、協議します。委員長、はい。
終わります。人事総裁すみませんでした。ありがとうございました。はい。